この動画は、チャンネル登録者100人ほどの小さなチャンネルです。理解も皆さんの前に現れるかはわかりません。チャンネル登録していただけると、表示されやすくなります。また私たちの励みになります。ぜひ、チャンネル登録よろしくお願いします。今回は、デルタマックス2000とソーラーパネル 160W を2枚使って、前回動画からの改善点、6月の梅雨の合間で1時間ごとの充電量、満充電までの日数、故障かなと思った症状、掃除機の電気使用量をやっていきます。まずは太陽光を当てやすくするため、ナイロン紐で固定していた物干し竿を見た目も安全性もあまり良くなかったので取り替えようと思います。思ったよりほどけにくいのでカッターナイフでめっちゃ簡単。最初からそうすればよかった。前日網戸交換で余った縁を留めるゴム、ちょうどいい太さと長さ、これで縛ってみます。動かないようにしっかりと。ゴムなので伸びてしっかり締まります。もっとかっこいい縛り方があると思うけど、いい感じです。大丈夫そうなので反対側も。完成。ナイロンの紐と違い、左右に動くこともなく安定するようになりました。網戸のゴムなので劣化にも強そうなので一石二鳥ですね。梅雨の合間の晴れ間が来ました。では充電していきます。ソーラーパネル1枚目は壁に、2枚目は先ほどの物干し竿へ。詳細はこちらの動画でお願いします。ただいま10時5分です。太陽の角度は少し違っているようですが、充電が始まっています。どのくらい日が当たっているか見てみます。晴れてはいますが、まだ太陽光はあまり当たっていません。11時5分です。10時5分の頃とあまり変わっていません。少し遅くなりましたが、12時14分です。ただいまの発電量は31から34ぐらいです。少し上がってきました。ただいま1時5分です。発電量が 53kW 前後に増えました。2時5分になりました。発電量は55kW から 59kW ぐらいです。3時5分になりました。発電量が一気に上がって123から124くらい発電しています。4時5分になりました。発電量は
138から139です。29% から 43% まで充電が回復しています。5時5分になりました。火がだいぶ落ちてきたのか、だいたい68から69ぐらいの発電量になりました。6時5分になりました。日が長くなったのか、まだ外は明るいです。発電量はかなり減っています。22キロワット。22ワット。49% まで充電しました。7時5分になりました。ちょっと辺りが暗くなってきています。今日の充電は終わってしまったようで、発電をしていません。29% から 49% に回復。太陽光が当たる時間帯で 20% 回復しました。天気にもよると思いますが、何日で満タンになるか次の日も調べてみることにしました。あいにくの梅雨らしい空です。ただいま10時ちょうどです。空は曇っていますが、25ワット前後発電していることがわかります。11時になりました。現在37ワットの発電になりました。12時になりました。ちょっと発電量が増えました。44から45です。1時になりました。43から44ワットぐらい発電しています。2時になりました。発電量は38から40となっています。雲が多いのか、少し控えめな充電量。3時になりました。少し日が差してきたので、電力量少し上がってるかもしれません。やはり上がっています。95から100ぐらいまでの間ですね。4時になりました。火が出てきたので、これは発電量ちょっと期待できそうです。現在124から127ぐらいまでの間で発電しています。太陽に感謝ですね。5時になりました。まだまだ火は照っています。70から71ワット発電しています。買い物に行っていたため
6時は測定できていません。7時になりました。辺りはまだ明るいですが、発電は終わってしまったようです。バッテリー残量 49% から 65% まで回復、16% 回復しました。今日は曇りの時間が多かったためか、充電量少なめでした。明日は仕事のため、帰ってから残量を確認します。仕事終わりました。バッテリー残量はなんと 85% まで回復。この日も天気が良く 100% に。結果 100% まで4日間でした。天気が良ければ3日間ぐらいで充電できそうですね。次に前回の動画でも説明したソーラーパネルやポータブルバッテリーの故障かなと感じた時の症状です。前回の動画では音が聞こえなかったので、この症状の時は私たちのように慌てず、ソーラーパネルの角度を変えたり、時間を変え太陽光の強い時間に確認してから故障を疑っても良いと思います。掃除機の電気使用量、5年以上前に買った掃除機なので、最新機種の掃除機の使用量ではありませんが、500ワット以上から800ワット近くまで上がりました。私が思っていたよりたくさん電気を使っていました。今回はここまでです。また次も見ていただきたいので、チャンネル登録お願いします。高評価いただけると嬉しいです。ではまた。最後までありがとう。